皆さんこんにちは。今日も最新のウクライナ情勢について、公開情報をコンパクトにまとめて地図を使って、いち早くわかりやすくお届けします。よろしくお願いします。チャンネル登録して通知をオンにすると、動画公開時に連絡が来ます。過去の動画も再生リストから合わせてご覧ください。ウクライナ情勢。ロシアがキーウに侵攻してから944日となりました。まずは全般的な事柄です。ウクライナ軍の参謀本部の最新の発表によると、ロシア軍の損失は、兵士1400名、戦車16両、装甲戦闘車40両、砲61門、多連装ロケット1両、防空システム3機、ドローン65機、その他車両83両、となっています。戦線全体では、1日で162回の地上戦の報告がありました。そして、視覚的に確認できるウクライナ軍の装備の損失数とロシア軍の損失数の比率は、昨日と同じ1対 2.4 で、ウクライナ側の損失数に比べ、ロシア側はその 2.4 倍になります。ロシア側の損失は戦車、装甲戦闘車、軍用トラックの順に多く、積極的に攻勢を仕掛けています。反対にウクライナ側は装甲戦闘車、SUV、ピックアップが目立ちます。ウクライナ情勢に関するニュースを厳選して、簡単にお伝えします。YouTube のチャプター機能で必要なところを見ることもできます。1番目。ブルームバーグによると、ロシア政府は来年の予算草案で、国防費が過去最高となる13兆2000億ルーブル20兆円となることが分かりました。これは、今年2024年の国防費と比べても 22% 増、2023年の2倍、2022年の4倍となり、これだけで国家予算の 30% を占めることになります。GDP に対する割合は 6.2% で、南スーダンの軍事独裁政権の 6.3% とほぼ同じ水準となります。また、クレムリンは増加する治安維持ニーズのために国家安全保障という名目で3兆5000億ルーブルを追加支出し、加えてほとんど武器購入に使われていると言われる機密費1兆8000ルーブルを支出します。これら戦争遂行に関連する予算の合計は、実に全体予算の 40% 以上、18.5 兆ルーブル近くとなり、来年もウクライナ戦争の継続の意思を示すものとなっています。一方で、年金、給付金など国民への社会支援支出は大幅に削減し、教育支出は横ばいとなります。増税により2兆6000億ルーブルの増収を見込んでいるとのことで、クレムリンもロシア国民も戦争継続のためにいかなる損失も受け入れる覚悟がある模様です。2番目。ロシア国防省は沿海州でラオス軍と共同で行った軍事演習ラロス2024の様子を公開し、OSINT アカウントや軍事ブロガーの中で話題となっています。演習では、ラオス軍の兵士が銃声を真似て、バババとかブブブと叫びながら、実践さながらに建物の間を移動し、建物を制圧している様子が確認できます。軍事専門家は、これにより弾薬を節約して演習を行うことができると、そのメリットを解説しました。3番目。ロシア国営テレビのプロパガンダトークショー、ソロビヨフの夕べの生放送に登場した軍事専門家のコダレノック氏は、ロシアが NATO と戦っている戦争の今後について解説しました。クレムリンのプロパガンダでは、ロシアはウクライナではなく、NATO 全体と戦っていることになっていて、番組では、NATO との戦争が3年目に入ったことが話題となりました。同氏はいくつかの指標で NATO はロシアよりも数段優れており、ロシアは西側諸国と競い合えるような資源はなく、本当に戦争になれば軍事的敗北は約束されていると NATO がロシアを粉砕することを説明し、場が静まり返りました。
それでは、各地域の戦況です。戦況の変化のあるところを中心にお伝えします。その変化は、大画面でフルスクリーン表示にしていただくと、日付とともに追いかけることができます。説明にあたり、海外での出来事を参考に、ルジアンやルシアン軍など YouTube 用に最適化した表現でお送りしますのでご了承ください。北東部クルスク方面、ハルキウ方面。8月6日にウクライナ軍がクルスクに侵攻してから48日となりました。クルスク方面。作戦に影響を与えるクルスクの天気は晴れ。最低気温7度、最高気温22度。今日の天気予報も晴れとなっています。この方面では、ルシアン軍の反撃の前に、ウクライナ軍が攻撃を行い、さらに新たな地点からルシアン国境を突破し、ルシアン領内に侵攻しました。グルジボ方面。この方面で、ウクライナ軍は攻撃を仕掛けました。1番目。ベセロエの南の端では、位置情報付きの映像によると、ウクライナ軍が南から集落に向かって前進しましたが、地図の場所でルシアン軍の地雷を踏んで停止しました。ご覧いただいているのはルシアン側のもので、地図の場所を走行するウクライナ軍の CV90 の様子となっています。2番目。また、ベセロエの東の郊外では、位置情報付きの映像によると、ウクライナ軍が攻撃を仕掛け、集落までの間合いを詰めました。ご覧いただいているのは、ルシアン側のもので、地図の場所で、ウクライナ軍のレオパルド2が前進している様子を偵察ドローンが観察し、ランセット自爆ドローンに目標を指示しているところとなっています。ここまでで、戦況図に変更はありません。3番目。また、ウクライナ軍の第95航空強襲旅団は映像を公開し、ルシアン国境に入る様子を映像で公開しましたが、場所や日時は明らかにしませんでした。情報では、メドベジェ近郊で9月11日頃ではないかとされていますが、はっきりとしません。こちらも、戦況図に変更はありません。コレネボ方面。1番目。位置情報付きの映像によると、ルシアン軍はニコライボダリーノの西で攻撃を行い、ウクライナ軍が撃退した記録があり、この場所が最前線となっていることがわかります。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第501海兵旅団のもので、地図の場所でルシアン軍の歩兵戦闘車が活動している様子となっています。この付近は情報が少なく、占領範囲が不明確でしたので、戦況図では、この場所までルシアン軍が奪還したとして戦況図を更新しました。面積は7平方キロほどになります。2番目。一方、リュービモフカの南では空爆とドローンの攻撃位置からウクライナ軍が前進していて、トルツィルグとポクロフスキーはウクライナ軍が占領したとして戦況図を更新しました。面積は 2.5 平方キロほどになります。それ以外については、戦況図に影響のある情報はなく、ルシアン軍の反撃を前に、地上戦の報告は少なくなっています。ハルキウ方面。この方面で、ルシアン軍は7回攻撃を行いました。流出したルシアン軍の戦死者リストによると、クピャンスクからこの方面に投入されていたルシアン軍の第26戦車連隊は、ここ数ヶ月で94名が地獄に召され、壊滅しました。リストには、番号、名前、兵員番号、生年月日が記載されています。また、サランテフ報道官は、この方面の戦況について、ルシアン軍は攻撃もしているが、地雷をまいて防衛に転換していると報告しました。ボフチャンスク方面。1番目。9月18日の動画でウクライナ軍が奪還したとお伝えした骨材工場について、ウクライナ軍は施設全体に対する掃討作戦を行わず、未だに何人かのルジアンが残っていることが分かりました。先のサランテフ報道官は、骨材工場には
大規模な地下施設があり、残っているルジアンに対し、敵はサーモバリック爆弾でたびたび骨材工場を攻撃し、死傷者の隠蔽を図っていると報告しました。2番目。秋になり、木の葉が落ちて隠れる場所が少なくなったため、ルシアン軍はボフチャンスク市内の前線を維持することができなくなった模様です。ボフチャンスクの中央病院付近の街区では、ウクライナ軍が市街地で反撃し、ルシアン軍を後退させ、前進しているとの未確認情報があります。今のところは、戦況図に変更はありませんが、こちらは確認できれば戦況図を更新します。北東部ルハンスク州方面、東部チャシフヤール方面、クピャンスクからチャシフヤール方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、クピャンスク方面で16回、スバトベクレミンナ戦で13回、シベルスク周辺は2回、チャシフヤール周辺で12回、トレツクの方向に9回攻撃を行いました。クピャンスク方面。クピャンスクの南にあるピシチャネから伸びた突出部では、ルジアンはオスキル川に向けて攻撃を行い、ウクライナ軍を北と南に分断しようとして、コリスニキフカとクルリャキフカに向かって野原を前進しています。1番目。ピシチャネの北の地図で示した境界森林では、位置情報付きの映像によると、闇夜に森の妖精が現れて、ルジアンを焼いて帰りました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第205大隊のもので、地図で示した場所の様子となっています。こちらは、戦況図に変更はありません。2番目。このうち、コリスニキフカの南東では、位置情報付きの映像によるとウクライナ軍が、ルジアン軍の陣地に突入し、掃討作戦を行いました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第115機械化旅団のもので、地図で示した場所で活動している様子の一部となっています。動画では、比較的新しい時期に作られた、かなりしっかりとした塹壕が何重にも掘られていることがわかります。3番目。また、そのすぐ南東側でも、ウクライナ軍のドローンがルジアン軍の陣地に攻撃を行い、ルジアンがこの場所まで前進したことも確認できます。戦況図では、その範囲を係争地からルシアン軍が占領したとして戦況図を更新しました。面積は12平方キロほどになり、クルリャキフカの集落までは3キロ、オスキル川までは 3.5 キロほどになります。それ以外については、ルシアン側の情報で、ネフスケでルシアン軍が32両の機械化攻撃を実施した情報があり、何か変化がありましたらお伝えします。南東部ドネツク州、ポクロフスク、クラホフブレミフカ方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、ポクロフスク方面で35回、クラホフ方面では28回、ブレミフカ方面で6回攻撃を行いました。ポクロフスク方面。この方面で、ルジアンは西の正面で、セリドメの攻略に向けて攻勢を仕掛けています。この方面のルジアンは、小規模な歩兵を複数の方向から同時に突撃させ、防衛を困難にしているとの情報があります。そのうち、セリドメの南では、位置情報付きの映像によると、ルジアンが前進し、市街地まで間合いを詰め、一部は市街地に突入しました。ウクライナ軍は、BTR 装甲戦闘車で応戦し、撃退しました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍のもので、地図の場所の様子となっています。戦況図では、その南側を、係争地の拡大として戦況図を更新しました。それ以外については、ルシアン軍の攻撃は成果がなく、戦況図に変更はありませんでした。クラホフ方面。この方面では、ルジアン軍が攻勢を仕掛けています。1番目。ホストレの北では、位置情報付きの映像によると、ルシアン軍は、ウクライナ軍の陣地に向けて砲撃を行っていて、ウクライナ軍の最前線が、この場所になっていることから、
宣教図では、クラスノホリフカからホストレの間の郊外は、係争地からルシアン軍が占領したとして宣教図を更新しました。面積は25平方キロほどになります。2番目。また、コスティアンティニフカの北と南でも、ルジアン軍は攻勢を仕掛け、この攻撃はウクライナ軍が撃退しましたが、一部地域を占領しました。今回の攻撃は、コスティアンティニフカの南北の2カ所で攻撃を行うことにより、ウクライナ軍の戦力を分断し、前進を図ったものになります。また、後ほどお伝えするブフレダールのウクライナ軍の戦力を分散させる狙いもあります。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第79機械化旅団のもので、地図の複数の場所で、9両の戦車と35両の装甲戦闘車で前進している様子を観察しているところとなっています。その範囲を、係争地からルシアン軍が占領したとして、また、南側では、ウクライナ軍の奪還地から係争地の拡大として宣教図を更新しました。占領地の面積は3平方キロほどになります。ブレミフカ方面。この方面では、ルジアン軍はブフレダールの包囲と占領に向けて攻撃を行っています。1番目。昨日の動画でルシアン軍が前進した可能性があるとお伝えしたブフレダールの東では、複数の情報を総合すると、やはりルシアン軍はブフレダールの東に詰め寄って前進し、ダーチャと呼ばれる住宅地からウクライナ軍が撤退し、ルシアン軍が占領した可能性があります。その範囲をルシアン軍が前進したとして宣教図を更新しました。2番目。また、パブリフカの北西では、これも複数の情報を総合すると、昨日に引き続き、ルジアン軍は占領地を拡大させました。宣教図では、その範囲を赤で表示し、また、係争地の範囲をブフレダールの西まで拡大して更新しました。ルシアン軍は、北側にわざと狭い通路を開けて包囲していて、これにより、ブフレダールの補給がかなり難しくなったほか、撤退するにしても、東、南、西は、すでに、ルシアン軍の射撃管制下に入っていることから、ウクライナ軍に大損害が出る可能性が出てきました。今後、ウクライナ軍は、戦力を投入してルシアン軍を押し戻すか、それができなければ、死の回廊を通って、ブフレダールからの撤退を強行するか、立てこもるかといった危機的な状況となった可能性があります。南部ザポリージャ州、南部ヘルソン州。この方面で、ルジアンはザポリージャ方面で2回、ドニプロ川の三角地帯で1回攻撃を行いましたが、これらの攻撃はウクライナ軍が撃退し、宣教図に変更はありませんでした。今日は以上です。宣教の分析やニュースの感想、最新情報など、ぜひコメント欄にお寄せください。最後に、視聴者様にお願いがあります。このチャンネルにはサブチャンネルがあります。また、関連する Twitter、ノート、テレグラム、ニコニコ動画があります。ニコニコ動画では、YouTube から削除した過去の動画を順次掲載しています。普段は、このチャンネルで発信していますが、他の例を見ますと、何かあった時は、これらのメディアで視聴者様にお知らせすることがあるかもしれませんので、ぜひ、どれか一つでもチャンネル登録、フォローの方をお願いします。リンクは概要欄にあります。ご視聴いただきありがとうございました。